ここは次々と新しいプロジェクトが生まれ再開発が進む町浜松町。金融、IT、化粧品、日本のリーディングカンパニーがひしめくこの町に、仕事を終えた一人のビジネスマンが歩いていた。そうだ、今夜も音声ビジネスの話を聞くんだった。あの店に寄らないと。彼は路地裏にひっそりと佇む一軒のカフェに向かった。そこは元経営学者のマスターのもとに、ビジネス界のトップランナーから異端児まで集う風変わりなカフェだった。こんばんは。はあ、今月も売り上げが芳しくないな。ああ、スナちゃんいらっしゃい。元気ないですね。どうやったら売り上げを伸ばせるかで悩んでるんですか？まあそれこそ今夜のお客様にヒントがあるんじゃないですか？今夜のお客様にヒント？ああ、ブックス代表のコウキカさんがリリースしたアプリのあのブックスね。いやいやいや、あれね、僕もダウンロードして聞いたんだけど、あれは勉強になりましたね。特にほら、あのね、有山さんだか売山さんだかっていう新進気鋭の経営学者の漫画と経営学っていう全6回のお話が、いや無料で聞けて、あれが最高だ。なんか宣伝してません？いや、ブックスもカフェの経営に役立つとは思うんですけど、株式会社オトナルの八木大輔さんって音声広告のプロじゃないですか。それを使って浜カフェの宣伝とかなんかできません？あー、そっちね。いや、そっちがありましたね。あー、そう言ってる間にまさにご両人のお出ましですよ。いらっしゃいませ。浜松町イノベーションカルチャーカフェへようこそ。浜松町イノベーションカルチャーカフェ。浜松町イノベーションカルチャーカフェ、今週もブックス代表のコウキカさんと、株式会社オトナル代表取締役の八木大輔さんにお越しいただきました。コウさん、八木さん、今週もよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。まずはコウキカさんのプロフィールです。中国の清華大学を卒業後、2012年三井物産に入社。2020年に三井物産の 100% 子会社で新規事業を創出するムーンクリエイティブラボに移動されました。2021年2月にはビジネスパーソンの学びを支援する音声メディアアプリブックスをリリースされました。はい、というわけでコウさん、今週もよろしくお願いします。よろしくお願いします。改めてこのブックスっていうのはどういうサービスかっていうのをもう一度お話していただけますか？そうですね、ブックスはその10分とか20分といった隙間時間があれば、もう気軽にアクセスできて学べる音声メディアです。はい、で実は先週も申し上げましたが、光栄なんですけど、僕も実はこのブックスのでお話をさせていただく最初のメンバーに選んでいただいておりまして、ちょっと僕はさておいてですね、例えば一橋大学の大変有名な石倉陽子さん先生ですとか、はい、あと評論家の宇野恒大さんとか、はい、本当にそうそうたるメンバーがここで話をされてるんで、こういう人が直接語りかけるのが聞けるというのはやっぱいいですよね。はい、やっぱ本人の肉声に我々こだわっていて、その本人が肉声で喋ってくれると、どこがキーポイントでどこが重要なところなのかものすごい伝わるらしくて、それが記憶に残るっていうのがリスナーからの反応ですね。じゃあ今日はどうも、またコウさん、この後もよろしくお願いします。続いて八木大輔さんのプロフィールです。リコージャパンを経て楽器 EC 事業を起業。2013年にウェブメディア事業を行う京橋ファクトリーを創業し、その後事業売却。2018年にオトナルに社名を変更し、現在は音声広告と音声メディア支援の事業を展開していらっしゃいます。はい、というわけで八木さんも今週もどうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で八木さんも先週もめちゃめちゃ面白いお話を伺いまして、でやっぱり日本の音ビジネスっていうのはその、国土が狭いとかいろいろ課題もあるんだけど、日本語だけとか課題もあるんだけど、はい、一方でそのアニメとか
ね、そういうものを使えば結構可能性があるんじゃないかみたいな結構夢のあるお話もいっぱいいただいたんですが、はい、改めてこの八木さんが今創業されて経営されているオトナルという会社がどういう会社かっていうのを教えていただけますか。はい、我々オトナルはデジタル音声広告といわれるインターネットの音声メディアの、広告を取り扱っている会社です。でやってることは2つありまして、1つは音声広告を販売しています。具体的にはラジコの実はデジタル音声広告枠というのがあって、はい、それの販売をしていたりですとか、はい、あとは Spotify っていう音楽ストリーミングアプリも実は音楽と音楽の間に広告枠があって、うん、そこの広告販売していたりとか。なるほど。これが一つ目ですね。つまり我が意外と我ありとあらゆる聞いてる最近、ね、はい、特に注目されてる音メディアで広告流れたなっていう時は、はい、意外と八木さんのこの音なるが、はい、回してる広告だったりするわけですね。結構可能性は高いかもしれないですね。なるほど。で2つ目はアドテクノロジー会社の側面もありまして、はい、いわゆるアドバータイズメントテクノロジーってやつですよね。広告技術をテクノロジーを使ってやるっていう、はい、で1つ目の特徴は販売ってことだったんですけど、それは仕入れて売っています。はい、で日本の市場の課題はまだまだメディアの数が多くないとか、うん、なことかなと思ってまして、その広告メディアを一緒に、まあ、パブリッシャー様ですね、メディアさんと一緒に開発したりとか広告枠を開発したりとかしてるっていう形です。広告枠そのものを、はい、まだまだその Spotify とかラジコとか数が限られてるから、はい、その中でいかにこう広告の枠をうまく作って、はい、いいコンテンツを聞きながら広告も聞いていただくかっていう、例えば新聞社さんが音声メディア始めてたりとか、そういう時に実は僕らが裏側で実は暗躍してて、新聞社の中で今そういう音声メディアを始めてるところがあるんですね。あります、あります。日経さんとか朝日新聞とか、はい、そこの広告枠なんかを実はちょっとどこまで言っていいのか分かんないですけど、お隣さんとかが協力してやってるって、はい、ものもありますね。それは広告技術をつなぎ込むと配信できたりするんで、はい、暗躍って言ってましたもんね。暗躍って別に隠してないんですけども、はい、最近こういう音声の広告は面白かったとか、はい、反響があったとか何かありますか。まあ、でも我々がユニークなのはアドテク会社の性質もあるので、わざと3パターンぐらい音声広告の原稿を作るんですよね。まあ、なるほど。その聞く人とか見る人に合わせて当てられるんですよね。出し分けたりとか、この人にはこういう広告みたいな、そこをだから実は AI も含めてやってるっていうのがアドテクで、それだからまさに音なる音でやってるっていう。あと同じ原稿内でもその原稿の一部分だけ言葉変えてたりする作り方をしてて、そういうターゲティングで、例えばオフィス街の女性はコーヒーが飲みたいかもしれないですし、まあ、新橋の男性だったらビールかもしれないじゃないですか、うん、18時以降はビールかもしれないです、ね、はいはい、今ちょっと飲めないかもしれないですけどっていうところの出し分けとかをやるような配信、広告配信をしてます。面白い。気分にも合うし人にも合うし、リスナー側も多分自分にマッチしたもの、自分に全く興味のない広告が流れないようになる。じゃあ究極系で逆に広告作る時も、はい、ちょっと今までよりもアドテクがない時代よりも、はい、もうちょっと 4,5 パターン多く読んでくれみたいな。そうですね、もう前提として複数パターン作って出し分けることもありますし、広告効果を定量的に比べることもできるんで、わざと2パターン作るんですよ、同じ商材で同じターゲットなのに。で数値をいわゆる AB テストってやつですね。そうです、比較できるんで効果が高くなった方だけ残していくとかっていうので効果改善とかもできるので、はい、すげえ、今そんなことやってんすね。浜松町イノベーションカルチャーカフェ。というわけで今週はですね、音声ビジネスがさらに活性するにはというテーマで、特に今週はですね、よりこのビジネスという側面についてお話をお伺いしていきたいというふうに思います。まずですね、八木さんからお伺いしたいんですが、はい、もうまさに音の音声の広告代理店ということで、はい、今ビジネスをして収益化されていると思うんですけど、はい、今この音の広告代理店事業っていうのを、まあ、ざっくり言うとどういう形で、まあ、ちゃんとビジネスとして収益を上げて、はいはい、まあ、お金を儲けて成立させているのかっていうのを教えていただけますか。はい、そうですね、我々は、まあ、端的に広告を販売することで収益が上がるっていうビジネスモデルです、はい、うん、でそれは仕入れてくる広告枠と、はい、ラジオ局さんと実は一緒に、ラジオ局さんとか新聞社さんと一緒に作ってる
私たちが一緒に作ってるメディアもあるんですけど、はい、そのどちらかを売ることで収益を上げています。なるほど、はい、で2019年とか2年ぐらい前ですねはデジタル音声広告って何っていう感じだったんですけど、ここ2年経ってだいぶこう出稿もかなり増えてきてるっていう感じですね。例えば、はい、具体的にこういう業界が結構そのデジタルラジオ広告の出稿に積極的とかそういうのはありますか？はい、そうですね、これもしかしたらラジオとかと被るかもしれないんですけど、はい、無形商材がやっぱ相性がいいなと思ってて、無形商材金融だったりとか、あとは音楽とか、まあ、映画とかコンテンツとか、うん、あとサービス業ですね。つまり形のない、はい、ものってことですね。資格で訴求できないもので、サービス業は例えばクラウドサービス SaaS とか、はい、B2B SaaS とかも出向ありますし、そうか、そういうのはなかなかこう物を見て、はい、こうですって絵でテレビで説明できるようなもんじゃなくて、そうですね、音とか声でちゃんと効能とか良さを説明する必要があるから、はい、逆に向いてるわけですね。そうですね、あとはそれこそラーニング系の出稿とかもありますよ。オンライン学習みたいな。オンライン学習、あれも結局無形商材じゃないですか、ね、はい、価値を伝えていくのに実は何かを見せる必要はなくて、うん、耳に伝えればいいっていう。なるほど、ああいうところからやっぱり入ってきてるわけですね、はい、そうですね、が多いかなと思います。で、昨年は結構かなりそれが顕著だったんですけど、昨年末ぐらいから消費財とかまでかなり広がってきてるなっていうのは感じてますね、うん、まあ、飲料だったりとか、まあ、消費財なんで何でしょうね、洗剤かないか分かんないですけども、はい、そういったものとかもだいぶこう B2C のメーカーさんとかが出向してき始めてるなっていう感覚は、いよいよ裾野が広がってきたっていう。そうですね、はい、なるほど。こういうわけで八木さんのね、今音鳴るは広告出向なんで、まあ、いわゆる我々 B2B って言いますけど、はい、いわゆる企業と企業の間を結んでそこで、まあ、収益を上げるっていうビジネスなわけですけど、一方高さんのブックスは聞いてるの我々一般ユーザーじゃないですか、一般リスナーが聞くじゃないですか、はい、どうやってこう、まあ、収益化をしていこうって今は考えられてますか？そうですね、まあ、第一のオプションとして考えてるそのビジネスモデルっていうのはそのユーザー課金ですね。なるほど、実際に聞いてくださってる方から少しずつお金をいただきたいっていう、はいはいはい、それをまあ多分6月ぐらいから少しずつ導入してテストしていて、うん、でまあ、将来的にはやはりその今回入山先生もそうですけど、ご協力いただいたその、はい、スピーカーの方々にもちゃんと還元したいので、例えばそのビジネスモデル自体が確立できたら、はい、その後はレベニューシェアとかもそのスピーカーの方々に提案させていただきたいし、レベニューシェアっていうのはもしかしたら未来的には例えばですけど、はい、仮に僕の漫画と経営学がめっちゃ聞いていただいたら一部を僕にも戻していただいてみたいなことをやっていこうっていう。そうですね、そうすると喋る側もやる気が出るっていう、はいはいはい、なるほどね、そうすると多分6話ではなく、まあ、増やしていくのか、うん、そういった可能性も出てきますし、まあ、もろもろ検証しないといけない要素は多いんですけど、目指したいのはそうですね。この辺をぜひ高さんと八木さんお二人にお伺いしたいんですけど、この音で聞いてるものにお金を一人一人が払うかっていうのがすごい重要なポイントだと思うんですね。これ例えば八木さんはどういうふうに思われますか？外から見てて、はい、お金払うだろうかっていう、ものによるかなって思いますね、うん、それこそ本当に学習コンテンツとかは一番可能性あるんじゃないかなっていうふうに、まあ、先週も少しそういう話されてましたよね、はい、なんかこう投資対効果が結構見えやすいので、しかも効率が上がるのが学習コンテンツはいいなって思います。なるほど、私本読めないんですよ。あ全然本読めない。八木さん本読むの苦手。そうなんです。でも音聞くのすごいいいので、あ結局本買う代わりに払う人すごい出るだろうなっていう。世の中にはそういう人がいるんだ。たくさんいます、私のような人間が。なるほどね、はい、興味あるんだけど読むの苦手だった人がその著者が喋ってくれるやつならお金を払ってでも学びたいと思ってくださるかもしれない、はい、そうですね。かつそれがビジネス系のものだったら特に学んだらその分儲かるかもしれないとかだと分かりやすいなと思います、ね、ブックスのビジネスのアイデアはいいんじゃないかっていう、はい、そこにピンポイントなのはすごいいいなって。どうですか高さん今結構チャンスあるよって。ありがたいですね、ありがたいコメントいた。ただその課題もあって、やっぱその、うん、日本の人口の中で本当にビジネス書を読んでる割合ってどれぐらいいるんだろうって聞かれて、うん、1割ぐらいしかいないって言われて、うん、そこでまずちょっと絶望感を。日本っていうのは何ビジネスをやってる方の中でビジネス書を読んでる人は1割しかいないんですか？全人口の中で、全人口の中で1億2000万人の中で、はい、まあ、だから1200万人しかまずそもそもマーケットないですよと。そうですね、はい。でも一方でたまにそのファクトフルネスみたいなあんな分厚い本が100万部売れたりするわけじゃないですか、うん、そこに私はまた希望を感じたりして、希望とまあ頑張っていっても
これぐらいの市場規模だよっていう中でちょっと葛藤しながらやってる感じです。八木さんなんかこういう視点とかなんかありますか？そうですね、何をリプレイスするかとかなのかなっていうのは。リプレイス、はい、あのビジネス書買ってる人なのかもしれないなとか、うん、あとはなんか私結構思うんですけど、なんか音声って課金コンテンツのオプションとしては結構いいなっていう側面もあって、はい、例えばあのメディアが月額課金してたりする時あるじゃないですか、はい、活字メディアが月額課金してたものに対してあの音声をオプションにつけて音声も聞けるようになるからそれに月額課金してくださいって言った時に付加価値もちょものすごい高くなるんじゃないかなみたいな。めっちゃガチな提案になってきましたね。はい、すいません、ちょっといつも結構思ってる、僕はメディアのこと結構考えてるんでどうやったら儲かるかなって思ってるんですけど、面白い。でも今の何をリプレイするかってすごいいいポイントだと思っていて、はい、我々の時間の今取り合いだからブックスで1日10分っていうのを我々今まで他のものになんか使ってるわけですよね。でそこをブックスがどこを取るかっていうことだってことですね。あとは実はでも取り合いじゃなかったっていう説もあるだって、はい、あというのは耳って開いてたんじゃないかという、家事してる最中にじゃあ昨年とかどれだけ音を聞いてる人いたんですかっていう話は多分あって、うん、で多分まだ未だにガラ空きなんじゃないかっていう説もあって、そうするともしかしたらあのブックスで僕の理解は、はい、通勤の時に皆さん聞いてほしいと思ってるんだけど、通勤の時ってもう我々大体スマホいじってるじゃないですか、はい、実はそれ以外のところで耳が開いてるところはあるから、はい、そこに実はブックス当てるといいんじゃないかみたいな。それも思いますね。通勤は通勤ですごいいいですけど、うん、一方で通勤ってあの競合が多いんですよ。ゲームやってる、動画見てる、うん、漫画読んでる、もう激戦です。ニュース見てる。通勤は実はスマホ激戦区って、はい、で視覚が使えちゃうので、はいはい、あの別にこうやって見てればいいんですよね、手元で。でも実は目は別のことをしてなきゃいけない状況下の方が耳が開いてるんじゃないか説があって、で1日24時間で稼働時間16時間じゃないですか、多分そのうち3時間ぐらい耳だけ開いてる時間あるんで、そこ隙間なんじゃないかとか。もう専門家から死ぬほど的確なアドバイスが結構いつもこの言葉か考えてるんですけど、コウさんどうですか？ありがとう。そうですね、このブックスがリプレイスする時間ってあれなんですよ、あのやっぱ30分ってなるとまとまった時間になるので、うん、他のことをやろうっていう思いになるんですね、うん、で今実際ブックス聞いてくださってるリスナーのその滞在時間見ると10分から20分ぐらいなんです、はい、10分20分っていう隙間時間になると別に無駄にしてもいいやっていう感覚になってしまうので、はい、その時間を我々が取りに行ければいいんじゃないかっていうのは、はい、考えています。なるほどね、はい、ただ実際リプレイスしてるのあれなんで SNS いじったりとか、うん、その10分とか20分の隙間時間でウェブでその Facebook の、はい、フィード見たりとか、はい、そういった時間ですね。面白いですね。今あのそれでもう一つお伺いしたいのが、あのまさに八木さんから実は通勤時間っていうのは我々もうすでに時間の奪い合いでスマホゲームもあるし、ね、動画もあるしっていうお話でいたんですけど、そう考えると、まあ、改めてこの他のメディアとかにはない音のメディアの強みっていうのは何なのかっていうのを教えていただきたくて、じゃあちょっと八木さんからどうですか？はい、私ちょっとさっき申し上げたところでもあるんですけど、はい、まあ、よく私が聞かれるのはなんで音声なんですかと、うん、いやもう動画広告でいいじゃないですかと、はいはい、動画広告の劣化版でしょって言われるんですけど、いやそうじゃないんですと、動画に接触できる時間って意外に少ないですよ、視覚使えない時間結構長いですよっていうところで言うと、うん、私は生活の隙間に入り込めるメディアだと思っていて、生活の隙間に入り込める、はい、これまでコンテンツに接触できなかった、それこそあの動画とかが入り込めなかった隙間に入り込めるのが音声メディアの強みだと思います。なるほどね。コウさんいかがですか？隙間に入り込めるっていう。そうです、まさに狙っているところであって、ちなみにこれはながら聞きとかって言ったりします。うん、はい、そうですね。あとはちょっと学びの視点から申し上げますと、うん、日本のほとんどの方々は文字で学べるとか動画を見て学べることに慣れてきたと思うんですけど、うんうん、音声で学ぶっていう感覚にはなかなか慣れてないんじゃないかと思うので、多いですよね、はい、チャンスといえばチャンスで、ちょっとまあ習慣作りが難しいといえば難しい。だからまあもう本当に新しい体験を我々に提供しようとしてるんですね、ブックスはね、はい、もっと言うとこれもまあ活字にものすごい詳しい方に言われたんです、うん、文字ができた歴史って400年ぐらいしかないんですよ実は。400年、はい、4000年ぐらいですね。4000年、はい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 、あでももっとその音声で学ぶことは別にそんな違和感ないわけなんですけど、まあそうですね、人類はね、はい、だって文字よりもはるかに前から言葉で交流してましたし、もともと文字がない文明もありますからね。はい、そうですね。なのであの私的には違和感ないんですけど、うん、どうしてもやっぱ活字に慣れてる方からすると逆に音声で学ぶ方が、まあ、集中力あの求められるし疲れるらしくて、そこを変えていくのが今のその
課題だなっていう面白い、はい、そうするとお二人に最後にお伺いしたいのはこれからね特にまあ日本でこの音声ビジネスっていうのがもっともっと盛り上がって活性化して、まあ、ビジネスとしても成立するっていう時にこういったことを期待したいとかこういったことが鍵とかヒント条件になるんじゃないかみたいなことって何かありますか？先ほどの話にも通じるんですけどなんかちょうど今1月2月とかでクラブハウスが現れて、はい、大流行りしましたねクラブハウス、はい、なんだすごいぞってなってるじゃないですか、はい、であれ実は多分音声系のメディアだったりとか多分ラジコとかもそうなんですけどユーザー数私たちの広告問い合わせとかもそうなんですけどすごい増えてるんですよ、ねうん、であれ何が起きたかっていうと音声の価値に気づいた人が増えたなってクラブハウスをきっかけに思ったんですよ、はい、音声の価値が変わってるわけでは私はないと思っていてもともと価値はあるんですけどで日本は音声文化が根付いてないわけじゃなくて気づいてる人がまだ少ないんじゃないかとか、うん、そこのきっかけがまだなかっただけなんじゃないかっていうのは結構思っていて、まあ、ラジオが唯一のメディアだったみたいなところからこの後それがすごい膨らんでくるのかなっていうのは結構感じているのできっかけが重要っていうことかなと思って、やっぱりじゃあそう見ると先週もね日本の特殊なその日本語だとか国土が狭いとかあるけど、はい、八木さんは日本の音声メディアビジネスっていうのはこれからすごい期待されてるっていうことなんですね、はい、そうですね、もうそれは絶対伸びます、絶対伸び、特に広告文脈でいうとデジタルの広告っていうのは、まあ、何種類かしかないわけです、リスティングとかディスプレイ広告、はい、動画っていう中で音声っていうのは一つのもうアドフォーマットなんですよね、うん、そういうものに並ぶものの一つになるので確実に伸びます。なるほど。ただまあどれぐらい伸びるかっていうのは国によって違うかもしれないですけど、ね、なるほど、はい、まだないだけですっていう、はい、ありがとうございます。久保、はい、さんはいかがですか？そうですね、もうその隣の国見るともうすでに中国ね、はい、何種類のビジネスモデルが成り立ってますので、まあ、6億ダウンロードですからね。そうですね、はい、それ以外のまあプレイヤーも出てきて、はい、かつちゃんとマネタイズできて、まあ、事業としてみんなやってるわけなので、うん、で日本にも十分その可能性あると思っていて、あとは先ほど申し上げた通りここ数年やっぱプレイヤーが増えてきてますと、うん、スタンド FM さんとかレックさんとか日本でもね実際増えてるわけですね、はい、で皆さんみんな資金調達できてるんですね。あ、投資家は未来があると思ってるってことですか？そうなんです、はい、やっぱ資本市場がいいと思ってるわけなので、はい、なのでチャンスは全然あるんじゃないかって思うのと、あと YouTube もそろそろ皆さん限界を感じてきてるんじゃないかっていう気もして、うん、そうすると多分違う媒体に流れていく流れがこれから出てくるんじゃないかと思っています。はい、なるほど、まあ、そういう意味ではなんか今日お二人の話聞いてると音ビジネスは日本でもねすごく可能性がきっとあるんでしょうね。コウさん、ヤギさん、ありがとうございました。いやー、すなちゃん、お二人のお話面白かったですね。今週もいろんな気づきがありましたね。いやー、音のビジネスの可能性、音は我々の生活の、まあ、隙間に染み込むからこそ、まあ、いろんなところで隙間時間で聞ける可能性がある、うん、そしてもう一つ、文字は4000年の歴史しかないけど我々はもっと以前から音でコミュニケーションを取っていた。そういう意味では音っていうのは実はもっともっといろんな可能性があるっていうことですよね。あとなんといってもほらすなちゃん、ブックスのほら有山さんだか売山さんだかっていう経営学者の漫画と経営学のお話ね、僕もダウンロードして聞いたんですけど、いやまさかあの漫画にあんなしさがあったなんて、いや勉強になりましたね。マスター、なんか有山とか売山とかあえてこう入山を抜いたような感じ、なんか宣伝してません？いや一見ナンパに思えるテーマなんですけど、あの視点があることで改めて漫画を読むときにまた違った楽しみ方とそこに学びまであって、しかもそれが全6話無料で聞けるなんて、いやマスター、なんですか、人が一生懸命喋ってるのに。いやいいんですか、八木さんも帰っちゃいましたけど、この浜カフェの音声広告率で聞かなくていいんですか？ああ忘れてた、まだ走れば間に合うかな。そんなに慌てなくても。ああ危ない。
あーやっちゃった八木さんは諦めて片付けましょうか。はい。新しいプロジェクトが生まれ再開発が進む町浜松町、その片隅にある浜松町イノベーションカルチャーカフェでは、今日もさまざまなジャンルの熱い議論が交わされ、イノベーションの種が生まれています。浜カフェではあなたの声や感想をお待ちしています。ツイッターのハッシュタグは浜カフェ、浜は漢字、カフェはカタカナです。ここで番組からお知らせです。浜カフェではオンラインサロンを展開中です。サロンメンバー限定のオリジナルコンテンツやビジネス上のお悩みなどをマスターやお客様などに相談することもできます。詳しくは浜松町イノベーションカルチャーカフェと検索して番組ページをご覧いただくか、番組ツイッターをご覧ください。はい、というわけで、あの浜カフェオンラインサロンをですね、まあ、ゆるゆると始めておりますので、あの今実際ね、すごくパッションのある方がどんどん集まってきてくださって、あの僕ももちろん参加してますけど、あのすごくまだこじんまりとしてるんですけどね、すごく面白いいいコミュニティになってきてるんで、あのご関心がある方はぜひぜひもう気楽に一度ご参加いただければ嬉しいです。浜松町イノベーションカルチャーカフェ、音声ビジネスがさらに活性化するには。出演はお客様、ブックス代表高木か、株式会社オトナル代表取締役八木大輔、見習い店員田ヶ原恵美、浜松町で働く人、文化放送アナウンサー砂山慶太郎、そしてマスターは早稲田大学ビジネススクール教授入山明恵でした。